定した走りはできるんですが、それですと不安要素が大きいというところ、それスピードを伸びないということもあって、速度を上げれば上げるほど、やはり路面にどんどんグイグイ押さえつけられる、強力なダウンがかかる、300キロ近くも出ると、それは本当に何トンもの荷重がダウンがかかってくるということになり、どうやら先に値を上げたのがタイヤの方、そしてそのタイヤが落ちた状態でエアロビが取り切ったというところ、いやー、これはちょっとびっくり恐ろしい。谷口の手がなんとかそれを抑えて今、巻きを止めたというところだったんでしょう。左フロントタイヤ。何来たの？何来たの？誰？ストレートこの手がかりのバーを超えたところで、おそらく発生したことになりますからね。いやー、今1回行ってきて、今3番手で、まあ、これからまたやってきます。はい。そこのかもしれません。どれが？あ、15分。これはもう商店街だよね、スリップはね。産後のレースの産後クラブに行ってもらって、4本緊張したから、あれもあったと思う。どうなんですかね。まあ足を固めなきゃいけないし、3人ぐらいいけますけど、ちょっと1回落ち着いてからにして。まだ時間ありますもんね。まだありますよ。20分延長だった。延長までの川は100割を上げてきて、900割近くまで発生していると言っております。この映像の線。ここでどれだけのタックができるのか。現在まだテストに入っております。ストレート上。どうやら1校側から A 校側にかけては何も問題はなさそうだと。この辺はこのクリア。現在はストレート上の15分。25分延長。延長なんだ。違うね。俺らとは。俺削らないとこのままだもんね。おそらく36秒台を狙ってというところが G コースの山線でしたから、さらにタイヤは用意されておりました。この後戻ってきてフロントタイヤを一気に今TRB03 この圧力で
今2.4の時に、なんかさ、コトコトコトって音するでしょ。コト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 、ちょっとだけで消える。そう。この間も走ってて。消えるから問題がなかったら。ただ上2つがスリックなんで、実3番手、3号の中では3番手。上がね、コンマ5ぐらい、45秒5、コンマ2ぐらいしか。ちょっと時間置いてから行きましょう。そうします。なんか未来入れる？ここに入れといて大丈夫ですよ。それちょっとここで俺やって。わかりました。もう一回見るんで、じゃあ一回前出します。一回入れます。一回入れます。エア抜きは大丈夫です。次に入れればいい。いや、何これ？これ何？どこ？これ調べてない。アンダーオーバー。この間よりもね、オーバーがね、消えてる。タイヤがいいタイヤでしょうね。多分。絶対アンダーって言うけど、どうやったら多分ちょっと重さでアンダーが出る感じ。まあまあ、大体目標な感じにはなってます。もう1秒上がるかな。